次に中塚浩志君。中塚君。日本維新の会の中塚浩志です。質問の機会をいただきましてありがとうございます。補正予算に関連して地方交付税法の改正法案について、これまでの質疑とですね、多分に重複しますけれども、地方の立場から重ねて指摘することも大事だと思いますので質問をさせていただきます。今回の補正では税収増により 1.9 兆円が増額計上され、このうち5000億円が今年度の地方交付税に充てられる、残る 1.4 兆円が翌年度の交付税に繰り越されるわけでございます。昨年度は税収増 4.3 兆のうち 1.5 兆円が基金として臨時財政対策債の償還に充てられた、そして 1.3 兆円が今年度へ繰り入れられたわけでございます。交付税法上は、補正による増額分、これは先ほど森島委員からもありましたが、一定のルールがある、原則があるわけですけれども、現実には翌年度への繰り越しが常態化をしている状況でございます。しかも 1.4 兆という規模も過去の実績に比べては大きい額であります。したがって繰り越し財源とするよりも、昨年度のように償還財源として基金に積むなどして、今年度の臨時財政対策債の縮減に充てるのが地方の声も踏まえた本来の在り方ではないかと、そう思うわけでありますが、これらの考え方について説明を求めます。原自治財政局長。お答えいたします。令和3年度は当初予算で税収が落ち込むと見ておりまして、臨済債も増えましたし、それから特別会計の借り入れの繰り延べを行いました。そうした中で補正になりましてから法定分が 4.3 兆ということで上振れの財源が出てまいりました。そういった当初予算の姿も踏まえまして、去年の補正では臨済債の償還あるいは特別会計の償還、こういったものを行ったところであります。で、今年度の当初予算ではそもそも臨済債抑制しておりまして、特別会計の償還の先送りといったこともやっておりません。そうした中で法定分の増が 1.9 兆ということで、去年に比べると上振れ分が少なくなったということもございまして、今回のような対応をしたということであります。いずれにしても財政健全化については5年度の中で税収不透明でありますので、そういったことも睨みながらしっかりと対応してまいりたいと思っております。中塚君。単年度主義から言いましてもね、地方の思いからしても私は納得できないものがあるわけなんですけれども、結局令和3年度は3年度につきましてはね、補正と決算で合わせて 3.3 兆円の増額があったと思います。令和3年度当初の税収見積もりと実績の差はあまりにも大きいと、見通しが甘かったと言わざるを得ないと思います。その3年度の見積もり上の不足額に対して 5.5 兆円の臨済債を発行しているわけです。ということは結果として本来必ずしも発行する必要がなかった臨済債を発行して、そして今年度の負担を増すことになったのではないかと思うわけです。令和5年度の財源不足額に対し臨済債の発行見込み額は 1.3 兆円と言われています。なのでこの補正予算が成立すれば、理屈の上では来年度の臨時財政対策債の発行は抑制されると思います。今回の繰り越しが交付税のスキームにどう影響を与えているのか教えていただきたいと思います。原自治財政局長。答え申し上げます。今ご指摘ありましたが、令和5年度の概算要求時の地方財政の仮試算、これで令和5年度も引き続き財源不足があるということの中で、今ご指摘の臨済債は5000億円縮減という形で概算要求で出しております。で、その時点、夏に比べますとますます来年度の経済不透明ということもございまして、今回 1.4 兆円を来年度の原資として繰り越しを行ったところであります。こうした繰り越し財源も活用しながら交付税総額を適切に確保しつつ、来年度の当初予算において臨済債の発行の抑制ほか健全化にもしっかりと努めてまいりたいと思っております。中塚君。健全化に努めていただくということでありますが、繰り返しになりますけれども、平成13年度の制度の創設以来ですね、臨時財政対策債の発行額は50兆円強、
国税の特別会計の借入れ残高が30兆円ということで、合わせて80兆円を超えている。地方財政、本当に厳しい状況です。そもそも地方の財源不足を起こさないようにということで、本来まずは地方への税源移譲を進めてほしいと。そして地方国税の法定率を引き上げて、安定的な国税の総額を確保すべきだと考えます。このままでは、いわば借金で返す形で、臨済債の残高がさらに膨らんでいくことは目に見えている、縮減とおっしゃいますけれども、膨らんでいくことには違いないと思います。今後の見通しについて、大臣にお聞きします。松本大臣。まず私どもとしては、やはり地方の皆さんの期待に応えられるように、一般財源の総額を確保するということが一番大切なことだろうというふうに思っています。そういった中で、今回の補正、また交付税を編成するにあたっては、もうすでにご説明申し上げたので、重複ができるだけ省きますが、当初予算でどのぐらい臨時財政対策債を発行したのか、また次年度の税収見経済の見通しがどのぐらいの不透明な度合いであるのか、さまざまな要素を勘案をして、今日このような形で、法案の審議を、お願いをしているところで、ございます。そもそも地方財政の健全化のためには、本来的には臨時財政対策債になるべく頼らない財務体質を確立することが、重要であるというふうに考えて、おります。その上で、交付税率の引き上げであるとか、税源移譲についてお話がございましたが、交付税率の引き上げなども、粘り強くこれからも主張していかなければいけないというふうに思っておりますが、国、地方の財政状況等、総合的に中で、私どもこれから地方の繰り返しになりますが、ご期待に応えられるように努めてまいる所存でございます。中塚君。よろしくお願い、しっかりと対応していただきますようにお願いいたします。次にふるさと納税についてお聞きします。ふるさと納税の総額は令和元年度が4875億円、令和2年度が6725億円、令和3年度が8302億円と年々かなりの割合で増えています。また自治体が政策目的を示して寄付を募るクラウドファンディング型のですね、ふるさと納税など新しい形も増えて広がっています。しかし反面、一定の基準が設けられたものの、自治体間の競争も過熱するなど、額が増えるに伴って地方財政全体のバランスにも影響が出ているものと考えます。ふるさと納税についての基本的な考えと現在の内容がその方針に沿ったものになっているかどうかお聞きします。川久保自治税務局長。お答え申し上げます。ふるさと納税はふるさとやお世話になった地方団体への感謝の気持ちを伝え、税の使い道を自分の意思で決めることを可能とするものとして創設された制度でございます。これまで全国各地の地方団体が創意工夫を凝らした取り組みを進めていると承知しております。寄付金の使い道をあらかじめ明示して募集を行う事例も増えておりまして、こうした取り組みは地域の課題解決や魅力発信にもつながっているものと考えております。一方で、制度が普及する過程におきまして、過度な返礼品競争が行われたことなどを背景に、制度の本来の趣旨から逸脱している事例もあるという指摘もございました。こうしたことから令和元年6月に現在の指定制度が導入され、返礼割合を3割以下かつ地場産品とすることといった基準が法令で定められたところでございます。その後も総務省におきましては、毎年の指定の際に各地方団体の取り組み状況について確認を行うなど、制度の適正な運用に取り組んでいるところでございます。中塚君。ふるさと納税によりましてね、住民税の控除額よりも寄付を多く受け入れている、いわゆる勝ち組の実態度ですね、住民税の控除額の方が多くてですね、減収となっている自治体の割合、これ、1788自治体のうち、令和3年度で見て、増収の自治体数が1420、減収の自治体が368となっております。実際には減収の自治体には、交付税で 75% が補填されますけれども、この補填分は予算措置として、
交付税総額にどう影響しているのかお聞きいたします。原自治財政局長。お答えいたします。ふるさと納税の交付税の影響でございます。まずマクロ面、地方財政全体のお話をしたいと思います。ふるさと納税の地財計画の取り扱い、まず地方税収入、どのように対応しているかということでございますが、これはふるさと納税にかかる寄付金税額控除、これは他の税制上の特例措置も同様でございますが、減収額を反映させる、つまり少ない形で地財計画で計上しているということでございます。でもう一つ、これに関連しまして、ふるさと納税、寄付金でございますので、この寄付金収入もほとんどの団体で、募集の取り組みが行われているということもございまして、これは翌年度の雑収入ということで、この寄付金の一定額を計上しております。まあ、そのような歳入の計上を行った上で、地方財政計画を策定し、必要な一般財源総額を確保するとともに、交付税総額を適切に確保する。これがマクロの対応でございます。続きまして、ミクロ、それぞれの自治体の対応でございます。ミクロの地方団体の交付税の算定につきましては、各自治体の個人住民税の減収、ふるさと納税減収になりますから、その分は基準財政収入額の算定に反映させております。具体的には、ふるさと納税制度に伴う寄付金の税額控除による個人住民税の減収は、個人住民税の収入見込み額から控除するということにしておりまして、その結果、減収分の 75% が基準財政収入額に反映することとなり、交付税で財源が確保されるということになります。まあ、このように、ふるさと納税の影響について、マクロ面、ミクロ面からそれぞれの財源手当を行って対応していると、こういうことでございます。中塚君。時間が来ましたので、最後に質問しますが、ですね、自治体間の競争がですね、エスカレートしたら、勝ち組、負け組というですね、自治体間の分断を、まあ、起こしかねない、あるいは格差の拡大を起こしかねない、そういう要素をはらんでいると思います。この制度の本来の趣旨はですね、賛同するわけですけれども、エスカレートによってゼロサムゲームのように分断とか格差を生むのは好ましくないと思います。本来のあり方に、本来のあり方にですね、ふさわしい制度となるように、検討を重ねていただくというように思いますけれども、その点について見解をお示しください。川久保自治税務局長。お答え申し上げます。各地方団体におきましては、制度の趣旨を逸脱していると、他の団体から受け止められるような募集方法によることなく、地方税法に定められた募集に関するルールを遵守して、適正に運用していただくということが、財源が減少する団体との関係においても重要なことであると考えているところでございます。総務省としても、引き続き制度が適正に運用されるよう努力してまいりたいと存じます。中塚君。ありがとうございました。よろしくお願いいたします。以上で終わります。ありがとうございました。次に西